せーの、明けましておめでとうございます。明けましておめでとうございます。ちゃんと言ってぷ。せーの、明けましておめでとうございます。そう、これが新年の挨拶。明けましておめでとうございます。そう、新年ポンズがやるよ。ポンズがフォーキーがやるの。じゃあフォーキー言って。明けましておめでとうございます。はい、上手に言えました。いや、袴と来たが、袴来たいなね。袴来てくるわ。見て、あるんだ。じゃん、じゃかじゃかじゃかじゃん、じゃん、じゃかじゃかじゃかじゃん。ウープ合唱大体アグレーブーいや、新年ということで、おせちを食べていくぷ。そうです、そうです。ちょっと良さげなおせちを二人でね、選んでね、買ってください。買ったんだぷよね。ちょっと持ってきますね、ぷ。はい、うん、はい、これおせちです。でっかーすごいや、後ろに映ってたぷけどね。なんとこれ、いくらだっけ、これ。これが、なんと、20万のお寿司です。ふー、お寿司じゃない。うん、普通に20万円のおせちだぷよね。そうです。まあ、高級おせちシリーズは YouTuber やってるっちゃやってるんで、うん、そんなに、だからそういうの珍しいって感じじゃないぷよかもしれんけども。うん、見て、ちょっと今年、かましていくためにね、食っときましょうぷよ。そうですね。おせちを食べるときってなんかルールあるんだっけ。なんか、うるさ。今日はね、このお箸で食べていきたいと思います。はい、これはね、あのかなたくんがくれましたぷ。すごーい、誕生日だって言って。ほら、こんなキラキラの、縁起良さそうでしょ。これでおせち食べるぷ。ポンス箸も入ってるんだぷよ。ポンスお箸だって使える。お箸が使える。ポンス、ポンス箸です。じゃあポンスにもくれたんだよ、ありがとう。ありがとう、ありがとう、カナティ。ありがとう、カナティ。よーし、ぷー。さあ、おせち料理を食べるときのルール。にこやかに、にこやかに、微笑ましく。はい今年に思いを馳せながら。ごめんなさい。いいですよ。ゲップ。ゲップじゃない、くしゃみ。私はこのおせちの中が気になる。じゃあこれちょっと今おもちゃさ、ここ置いといていい？ありがとうございます。いいよ、うん、ご飯だからね。まずポーズこうやって持って。おせちをね、ちゃんと知ってから開けましょう。おせちというのは 何かという部をね、あの、あ、全然聞いてないですけど、ゆうちゃん。さあさあさあ、開けていきます、ぷーか。さあ開けましょう。今年のね、抱負なんかも語りながら食べましょう、ぷーよ。そうだね。ねえ、これさあ、まずどうやって開ければいいんだ、これ。ぷー、こういう感じですね。はい、いきますよ。はい、お願いします。ふくっ、おぉ、縁結びですね、この結びが。うん、おい、おい。いや、ほどいちゃう。おい、怖いの。はっ、おぉ、あぁ、まだまん。うわー、出たー、出た。なんだこれ、この中になんか入ってます。あ、これです、これこれこれ。上にも下にも細くなっている お箸を使って食べるんだよ、おせち料理って。へぇ、なんでだぷ。両方の先端が細くなっているのは、もう一方は神様用で、もう一方を人が使うということを表しています。うんぷ。だから神様も一緒に食べれるから、上にも下にも口があるんだね。へぇ、じゃあこうやって食べてる、こっち側で神様はこうって食べてるってこと。そういうこと。すんごい。どうぞ。お、すごい、保冷剤です。これはどんな意味があるんですかね。保冷剤ですね。これは保冷剤ですから、ぷ。あの、物持ちがいいようにと、人生をね、うん、冷凍していって、この人生を冷凍していくんだ。この物持ちがいいように、そしてアナと雪の女王2が大ヒットしますようにという演技が込められています、ぷね。あ、本当に保冷剤です、ぷーね。はい、
こんなでかい保冷剤ないですからね。もういいよ保冷剤、早く飛ばして。いきます、次アイプ。おお。やってるわ、すごい。これは綺麗だね。何が入ってるのか後でじゃあ一個ずつちょっと解説しながら食べましょう。はい、二段目お願いします。せーの、ぷっ、じゃん。うわー、鮮やか。せーの、じゃん。うわー、すごい、ギラギラ。めっちゃすごい、ギラギラやがな。こちらの三段銃でございます。うわ、こう入れ物はガラスですね。いただきます。いただきます。黒豆はやっぱ豆に生きるですね、うん、はい、豆に生きよう。豆に生きる、勤勉に働ける。おぉ、うん、うん、続いていきましょう。カズノコ、カズノコどういう意味ですか。ぷ、子だくさんになりますように。正解。おぉ、いやこれを食べたらもうポンポン生まれちゃうんじゃない。うん、子孫繁栄。うわ、カズノコうめぇ。うん、こちらはですね、あの豊作を願っているプーですよね。豊作だプー。いただきます。いただきます。 YouTube 動画が豊作しますようにってことだプーね。うんうんうん、しかしうまい。うん、それはたっけえだけあるプーね。うん、これはごぼうだプーね。ごぼうはどういう意味だろう、考えようと。ごぼうは土、ごぼうは土の中ですごい土まみれで出てくるプーから、あー、ずぶとい神経でいきましょう。土の中でも頑張る、底辺、あー、なるほどね、底辺でも頑張る。あー、いやー、んー、なんでなんで、絶対に開けれない。なんで開けれんの。なんでイロハス開けれないの。でも私これ不良品だと思ったもん。開けれないことになってると思って昨日2個やって開かなくて。握力がゼロなんじゃない。次は、次は、次かまぼこ、うん、かまぼこ食べましょう。かまぼこを食べる。はーい、かまぼこ食べる。練り物だからすごい、もう練りましょうということですね。うん、いろいろネタをちゃんと練りましょうってことですね。うん、すごい YouTuber みたいな。やっくる、うん、あ、ほんとだ。うん、イエーイってことだね、かまぼこは、うん、かまぼこの意味は、うん、イエーイ。うわー、いいね、おせち味濃いわ、うん、全部うまいんだぷーから。うま、ん、いでこし。栗きんとんもなんかすごい意味あるよね。あ、そうですぷーね、うん、ねえねえ、黄金金を呼ぶ金運だ、うん、じゃあこれおせちみんな食べてるから結局みんなに金運がいって、ちょっとなんか金融市場がすごいことになるよね。どうぞどうぞ。おいしそう。うん、おいしい、おいしい。こっちも食べて。これ、所天之助が入ってますね。おぉ、うん、どんな味やって。どんな味。うん、いくら。またいくら。うん、アワビ。どんな味やって。どんな味。うん、いくらの味。おぉ、そうか。新年の抱負を聞いてみましょう、うん、あやなさん、いかがですか、ぷ。新年か、2020年の抱負は、うん、冷静になる。冷静。本当に私はこう、あああっていう生き方をしてるんですよ、25年間。そうだぷね、うん、26年間。うん、言って、うん、言って、うん、私はね、うん、はぁって生き方をしてるの。めでは、さっき言った、バーコって、おいでしょ。なんか説教されたたぶん。うん、だから、例年よりも、まぁ、あ、ちょっと落ち着いた感情で冷静に生きていきたいなっていうのは思います。どんなことがあっても。ねえねえ、生き中スーパーボールみたい。スーパー、いくらのことスーパーボールみたいって言わないで。え、俺は、うん、あーちゃんの抱負とはちょっと逆っぽい感じだっぷり。ほう、逆に。なんでなんか、確かにうーくんの感情線はうーん、ずっとうーん、いやうーくん、いや死んでんじゃん。だから俺は、うん、もうもうちょっと激しい人間になろうと思ってる。なんでバズが、俺パパがバズ、パパ感情豊かになりたいと。そうだっぷ、なるほど。いくらさ、いいよ。じゃあ、普
二人のその感情のバランスをちょっと足してみで割ろう。うん、うん、しんちゃんと親分なんか縛りない？1年の縛りだぷ。 SNS 毎日更新とか。あ、それは本当にやった方がいい。親分は SNS をやっぱやった方がいい。 SNS 何かしら更新しよう。すいません。 SNS で私がたまに暴れ馬になる時があるじゃん。うん、それをどうどうどうってする役も欲しいわけよ。まあ Twitter、インスタ何かしら、うん、TikTok もやるか分かんないけど、うんうん、のどれかは一日何か更新するってことにするわ、うん、あ、絶対だよ。じゃあそれ何回も宣言して破られてる記憶があるので、じゃあ皆さんにもう2020年の抱負としてこちらで宣言をお願いします。はい。え、そんなちゃんと？ちゃんとです。はい、じゃあ私は、はい、2020年のちょっとした縛りプレイとして、うん、何かしらの SNS に一日一回は出現しますよ。イエーイ、はい、もうインスタのストーリーとかでもいいんだから。そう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 。ポンスが行く。ポンスは1？うん、何やんの？3、2、1、じゃあどうだ。ブークパイ。ん？ブークパイ。ん？1、3、4、6、8、10。うん、1、3、4、6、8、10 1、2、3、4、5、6、7、8、9、10 1、3、4、5、6、7、8、9、10。うまっ。ちょっとところどころ抜けるね。マジ謎の食べ物が多すぎる、おせち料理ね。うん、といった感じだっぷかね。そうですね。うん、うん、ちょっとおせちはさすがに食い切らなかったっぷね、これは。いや、そりゃ食い切らないよ。この3日間を通して食べましょう。はい、プー、うん、20万のおせち食べてみたっていう動画でした、プー。そうです。あー、テレビ見てくだろ。もうテレビ見て、もうね、正月、ね、正月しようね、正月。テレビ見て、テレビ見て、プーってやろう。こたつだぞ、こたつ。こたつ必要。こたつがね、こたつが買いに行こう、こたつ。しばなファミリーのお正月はこんな感じです。2019年もありがとうございました。そして2020年もよろしくお願いいたします。うっくんもよろしく。あ、じゃあよろしく。神社にお参り行って、そしたらお雑煮作ろっかね。じゃあバイバーイ。バイブー。バイブー。